これ見逃さでしょ。見ませんよ。見逃さで。撮ってない。撮って撮ってない。撮ってる。横だって。横、そうそう。はいはい。はい、どうも。で、写真じゃなくて動画の動画。でのままで大丈夫です。すみません、半田さんで。いえ、これどのぐらい動画撮ればよろしいです？もういいです。大丈夫ですか？はい、じゃあ。はい、どうも。撮ってるこれ。